お母さんのオルゴールが好きだった。体が弱いお母さんのためにお父さんが曲を作ってプレゼントしたオルゴール。作曲家のお父さんが作る曲は優しくて温かくて、聴くと幸せな気持ちになれた。いつか私もお父さんみたいな曲を作りたいって思ってた。でも、 お父さんはもう曲を作れない私のせいで作れなくなったお父さん私の曲がお父さんを苦しめてた私が私が。私が 私が、お父さんから音楽を奪ったんだ。私の曲が、誰かを幸せにできる曲じゃなかったから、お父さんはあ,あなった。私は、誰かを幸せにできる曲を作れるようにならなきゃいけない。どんな人でも、救える曲を、作らなくちゃ。作らなくちゃ。 私は作り続けなくちゃ違うこれじゃないこの音じゃない終わりはこれでいいはずじゃあ 裏コードの置き換えが… DM? ゆきから今新曲の歌詞を送ったよ時間ができた時に見てもらってもいいかなありがとうケイずっと寝てないみたいだけど大丈夫うんでもゆきも珍しく遅いね <laughs> 今日はねみんな頑張ってるから 私もって思って。顔も本名も知らないけど、みんな一緒に作品を作ってる仲間だから、私も頑張りたいなって。そっか。だけど、ケイはいつも遅くまで作業してるんだし、無理しちゃダメだよ。うん。でも、私は曲を作り続けなきゃいけない。 誰かを幸せにできる曲を作れないなら私はえモニターが急に光って何このファイルアンタイトルこんな曲作ったことないのにえっな何 わ私部屋にいたはずなのにここは世界だよかなでなだ誰私はミクミクミクってもしかしてバーチャルシンガーのでもミクとこんな風に話せる 私は、あなたを待ってたの。この世界で、ずっと。世界そう。ここは、あの子の思いでできた、誰もいない世界。私は、あの子が、本当の思いを見つけるのを、手伝うために、 ここにいる。あの子、思いそう。あの子が、本当の思いを見つけたとき、その思いから、歌が生まれるから。でも、このままだと、あの子は、見つけることができない。この、空っぽの世界じゃ、だから奏で、 どうかあの子を助けて私が助けるどういうこと今はわからなくてもいいでも奏とあの子はきっとこの世界で会えるだから助けてあげて奏のすぐそばにいるあの子 ちょっと待って、何を言ってるのが本当に。もう、時間がない。奏で、どうか、あの子を、救ってあげて。え。<laughs> <laughs> あれ 私、いつの間に寝ちゃってたんだろうなんだか不思議な夢を見てた気がするけど、ダメだ。全然思い出せない。でも、確か曲を作ってて、そしたらユキから、そうだ、私ユキと DM してたんだ。け、イ、寝落ちしちゃったかなゆっくり休んでね。また明日。 だいぶ前に送られてきてる。そんなに寝ちゃってたんだ。睡眠不足、かな。少し仮眠を。<noise> ダメ。私は、作り続けないといけない。誰かを、救える曲を。 thank you